JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。オープン佐賀方面佐世保行き特急テル30号この列車の運転士は1回目多少割上げお降りの際はお忘れ物をお出しでおしてください。次は栃木と参ります。早速ですが、ただいまから安全な方乗車券特急券を開店し迎えます。お客様のご協力をお願いします。JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。佐世保行き特急緑31号です。隣ります駅は5区、中国区、佐賀、肥前山口、武雄温泉、有田、愛知、終点佐世保です。グリーン車は1号車、指定席は2号車、3号車、自由席は4号車、5号車、6号車です。